皆さんこんにちは、みことです。テレビシリーズ20世紀電気目録ユーレカエブリカ第2話の感想をやっていきたいと思います。電気目録を求め、喜八と稲子に迫る溝江陽介。そこに久我健吾も加わり、事態は混乱へと発展。思いの強さにつながっていく第2話のお話でした。今回は電気目録を守るため、自ら行動を起こした喜八の心情と、その喜八と行動を共にした稲子の思いや、陽介と健吾の電気目録との関わりを考えていきます。ということで、事前情報なしで視聴した感想を3つの視点から語っていきたいと思います。今回のポイント、まず1つ目、飛び立つ心。2つ目が、陽介と健吾。3つ目は、半分の思い。それでは早速、最初のポイント、飛び立つ心からやっていきましょう。電気目録の所在を突き止められ、陽介たちに連行されてしまう稲子。それを止めようとする喜八でしたが、陽介の護衛である増渕伊蔵に阻まれ、なすすべもなく失意のもとに座り込んでいました。喜八が陽介に飛びかかった際、使用していたトロフィーのような器具ですが、おそらく手動で発電する静電気発生装置であったと思われます。静電気の放電は人体に瞬間的な痛みを感じる程度であることは広く知られていますが、攻撃用の武器には向かないことは明白です。そう考えると、この装置は干渉用や実験機器の可能性が高く、突然の出来事で喜八が正確な思考に至ってはいなかったことが伺えます。しかし、陽介を動揺させるには十分な働きをしたことで、電気目録を守ることに成功した稲子の起点が走行する結果を生み出しています。この一連の流れは、電気の力で陽介たちに挑んだ喜八と、蒸気の力を使いこなしていた陽介たちとの対比が、あまり役に立たない存在の電気と、今の社会生活に浸透している蒸気の力との違いを感じさせることにもつながる描写です。そんな中で、蔵に閉じ込められていた稲子を助け出した喜八でしたが、追っ手から逃げるために、グライダーのような装備で屋根から2人で飛び出す姿が描かれます。逃げ場を求めての切羽詰まった状況ではありましたが、自分が作った装備を信じられない喜八と、その喜八の技術を信じる稲子の構図は、第1話でも描かれていたこの2人の対比の面白さで、稲子が連れ去られたことでしゃがみ込んでいた喜八と、何が何でも電気目録を守り、自身の脱出も図ろうとする稲子の姿につながります。お互いが相反する存在として、この二人の思考や行動の違いが表現されるキャラクター設定のうまさを生かした演出です。このエピソードは、弱腰な喜八を鼓舞し決断させた稲子という流れですが、やや消極的な喜八に転機を与えた稲子の二人の希望に向かって羽ばたいていく未来も示唆され、喜八のネガティブさを稲子が徐々に変えていくことにもつながる最初のきっかけであったとも思えてきます。空に飛び立つ様子がこの二人の心の解放に至るこれからの物語のプロローグであった出来事でした。次は陽介と健吾です。電気目録を入手するために、稲子との婚約を強引に進めた溝江陽介。稲子の姉の典子と婚約している久我健吾。この二人の関わりが描かれた社内での会話ですが、電気目録の存在を知るこの二人が、電気目録に書かれていた内容を知っていたのは明らかで、本当の価値を知ると語る陽介の様子をいぶかしんでいるような健吾の視線が印象的なシーンです。今回のオープニングでは、
戦地から帰還した健吾が、清六の状況を伝えたのではないかと思われる場面が描かれていましたが、陽介が手袋を義手から抜き取り、懐に忍ばせる様子は意志の継承を感じさせ、陽介の様子が昔と変わってしまった理由にもつながる今後の展開に、興味が尽きない流れとなっていた1話です。最後は半分の思いです。稲子の起点により喜八の元に戻った電気目録でしたが、半分が失われていた状態でした。この冊子のページには、電気のやり取りができる蓄電池のようなものや、離れていても会話できる電話、映画の元となる活動写真や電気治療と思われる器具、はたまた電気で音色を変えることができる楽器のようなものについて描かれていました。これらは幼少の喜八によって描かれたものであることは第1話での清六との会話で判明していますので、本題が書かれているという清六の記述の有無にかかわらず、現代にもつながる革新的な電気利用の発想であることが伺えます。当時の技術からすると子供の空想物語に見えたのかもしれませんが、現代の技術を知る者にとってはダヴィンチの発明スケッチを見た時と同じような衝撃的な内容の濃さです。その意味では、電球の実用化がまだなされていないこの世界線で、発明家としての役割を与えられているのが喜八で、今後の技術革新に貢献していく物語なのだと感じます。ただし、列車での清六との会話では、喜八の記述は兄の受け売りであることも語られていますので、この発想が実は清六のものであった可能性も高く、坂本兄弟の思いが兄と弟に分割されてしまったことを示す半分になった電気目録が、二人の思いの融合につながる熱い展開のキーアイテムとなってくる物語のうまさを感じます。今後は、陽介が求める残り半分の電気目録に焦点が移っていくものの、実はこの子供の落書きのような記述こそが、電気目録の本題であったという可能性も含め、今後の展開を待つことになりそうです。一方、この電気目録を守った稲子でしたが、陽介との婚約を受け入れざるを得ない心情が描かれていました。これは、親の決めたことには従うという時代背景からの諦めでもあり、何事にも前向きな稲子でも、時代の流れには逆らえなかった状況や、家族への愛情を感じさせる描写でもあります。普段は自分を信じられない喜八が、兄を失いながらも、その兄への思いは失わない姿は、稲子の家族への思いとも重なる、喜八と稲子、それぞれが持つ愛情の深さでもあります。婚約をきっぱりと拒否する稲子の積極性と、兄の思いが詰まった発明品が壊されたことや、稲子を助けたい思いで、陽介への反撃の行動を取ることができた喜八のやや消極的な性格が、お互いを信じて空を滑空するという未来への出発を感じさせる流れで、この二人の正反対な資質が一つに重なり、羽ばたいていく物語へとつながる、これからの電気にまつわる発明と開発の物語を加速させるスタートとなる第2話の物語でした。今回の第2話は、陽介と健吾の関係や、この二人と清六とのつながりを感じさせる流れと、喜八と稲子の正反対な二人が、お互いの思いが共鳴していく様子が描かれた一話でした。人を信じることは、人と人の絆を守ることと発した稲子の言葉が、この物語の登場人物たちの絆につながっていく重要なテーマでもあると感じさせます。第1話で描かれていた導線を伝わる電気の描写は、あたかも人間の神経を伝わる電気信号のようでもあり、心と心をつなぐ描写にも感じるこのシーンが、人の絆につながる物語でもある美しさだと感じますが、いかがだったでしょうか。ということで、20世紀電気目録ユーレカエブリカ
第2話の感想でした。最後までお付き合いありがとうございました。